グロービス学び放題。キャズムとは、新商品や新サービスが世の中に普及する際に現れる、乗り越えるのが難しい深くて大きな溝を指します。コンサルタントのジェフリー・ムーアがその著書で提唱しました。新商品を使い始める人の数は一般的に時間の経過とともにこのような正規分布といわれる形をとります。しかし経営努力によって新規ユーザーが順調に増えていたとしても、ある時急に新規ユーザーが増えないというポイントが現れることがあります。それまでのやり方は通用せず、多くの企業は乗り越えるのを困難に感じます。このポイントがキャズムです。深くて大きな溝を意味します。キャズムは特にハイテク商品などの新事業で現れやすいと言われています。市場のパイを大きくするためにはこのキャズムを超えることが不可欠です。キャズムのメカニズムを知ることで、自社商品は今どのフェーズなのかを分析し、次に取るべき戦略を立案するヒントを得ることができます。